日口一葉雪の日見渡す限り地は銀砂を敷きて真鵜や胡蝶の葉袖軽く枯れ木も花の立花の眺めを世にある人は歌にも読み詩にも作り月下に並べてたたゆらん羨ましさよ。 哀れ忘れがたき昔を思えば、不利に降る雪、口よしく悲しく、悔いのやちたびそのかいもなけれど、もったいなや、不宗い代は墓の地を捨てて、養育の恩深きおばぎみにも背き、我が名の玉に恥ずかしき今日、親は傷なかれとこそ名付け玉けめ。河原に劣るようへよとはおぼしもおかじを、 そもや谷川の水落ちて流れて清からぬ身になり終わりしその過ちは幼ぎの迷いは我か仲立ちは杉氏雪の日ぞかし我が故郷はその山里草深き小村なり我が薄いの家は土地に生き越えし名家にて身は その一粒ものなりしも不幸は父母早くうせてほかにつぎしおばのこれも夫を失いたるが立ち返りて我おば大し立てたまいにき去りながら三歳というより手塩にかけたまえば我を見ることまことのこのごとく超花のお親というともこれにはすぎまじく七歳よりぞ手習い学問のしを選みて 糸竹の芸は御自ら心を尽くしたまいき。さても立つ年にも盛なく腰上げ取れて細眉作り幅広の帯嬉しとしめしも今にして思えばその頃の愚かさ都乙女の利髪には比ぶべくもあらず姿ばかりは弱いほどに伸びたれど男女の差別なきばかり幼くて。 何事のうきもなく思慮もなく証し暮らす十五の冬我さえ知らぬ心の色をいずこの誰か認めけん吹く風伝えておばぎびの耳にも入りしはこれや生まれて初めてのあだ名草小イスう風雪なりけり要は誤りの世なるかもなきな鳥川波けごろも 濡れにし袖の相手というは桂木一郎とて我が通学世し学校のしなり東京の人なりとてる麗しく心優しければ生徒なつきて桂木先生と誰も褒めしが下宿は戸町ばかり我が家の北に宝生寺と呼ぶ寺の離れを仮住みなりけり幼きより教えを贈れば 習わしうせがたく我を愛したもうことを人にこえて折伏は我が家をもおとないまた下宿にも伴いて面白き物語の中にさまざま教えを含めつつさながら妹のごとくもてなしたまえば腹からなき身の我もうれしく学校にての形見も広かりしが今はた思えば下に人目には怪しかりけん。 よしや二人が心は行く水の色なくとも夕やしまだまげこれも子供ならぬに死はみそに三つ余り七歳にしてと書物の上には学びたるを忘れ忘られてむつみけん愚かさ見る目は人の咎にしてあるまじきことと思いながらも舘氏浮なのきゆる時なくばあたら白玉の傷になりて その身一生の不幸のみかあれみよ、おばあ育てにて投げやりなればうすいの娘がしだらさ蓋親やあればあのようにもならずのと言いたきは人の口溶かし思うも涙はそちが母今はの枕に我を拝みて姉様お願いは玉がことおとかすかにいいしひと言哀れ千万無料の思いを込めて まことやミじに迷いぬべきことなるを、引き受けし我、そのかいもなく、世の物笑いになりしも終わらば、第一は亡き妹に対し、我が薄いの仮名に対し、おばがみはそもそも何とすべき。と、お声低く、あたりをはばかりて、口数少なきおばみがおぼし合わせることありてか、しみじみととしたまいき。我、 初めはひたすら夢のように迷いて何事とも思い若ざりしがようようおばぎみの言葉鋭く「よく聞けよお玉」「桂木様はそちおめでたもうならん」「そちもまた下わしかるべし」「されどもここに決まりありて我が臼いの家には昔より他境の人と縁を組まずましてやいかに学問は成人たもうとも 桂木様は何者の子何者の種とも知らぬを家柄なる我が薄いの婿とも言い難く嫁にもやりがたしよし恋にても近づか,かし泣きななりせばなおさらのこと今よりは構えて行き来もしたもうな稽古もいらぬことなりそち大切なればこそお師匠様と追晶もしたれ駅もなき他人を慎重にはあらず。 年頃見事に育て上げて人にも褒められ我も誇りし者を口よしきぬれぎぬきせられしはかの日とゆえなり今までは今までとしてこれよりはふっつりと行いを改めそちがなおも注ぎ我が心をも休めくれよとかくにそちがあだはかの日となれば家を思いおばを思わばらぎともおぼすな一郎ともおぼすな かどすぎるともよりたもうな」と畳みかけて応する時我が腹たはゆるばかりになりて何の涙ぞまぶたに耐え難く袖に包みてねに泣きしや行く時口をしかりしなりその内心のいかに世の人取り沙汰うるさく一寸こぞりて我をすつるとも育てたまえしおばぎみのまなこに 我が清濁は見恨んものをがれたりとやおぼす恨めしの恩言葉死の君とても機能卿の交わりならねば正しき貧困はご覧じ知るはずを他が酒しらに動かされてか打ち捨てたもう情けなさよならばこの胸かきさばきても身の潔白の表したやと泣きしがその心の底何者の潜みけん駒の狂いに 手綱の術も知らざりしない。「オスのすき影隔てといえばひとえばかりもやましきをここ戸町のお間にひと目のせき厳しくなればころは木枯らしの風につけてもちりかうもみじのさまうらやましくゆくはどこまでと遠く眺めれば見ゆる森影我を招くかもかの村ずれは死の君のと 住まいの様面影に浮かんで夕暮れ響く宝生寺の鐘の音悲しくさしも心は空に通えどさすがに戒め重ければ足はそちらに向けもえせずせめては死の君大人行きませと待てど立名はここにのみならではばかりあればにや訪れもなく戸田えし中に千秋を重ねてよろずよう祝うたまの年立ち返って七日の日来たりき。 おば君は隣村の親族狩り年始の礼儀と趣玉石が朝より曇りがちの空いや暗くなるままに吹く風耐えたれど寒さ骨にしみて引きいるばかり物心細くふと眺むる空に白きものちらちらさてこそ雪になりぬるなれおばさ様さぞや寒からんとこたつのもとに思いやれば。 いと古雪容赦なく綿を投げて時の間に隠れけり庭も間垣も我が肘掛け窓細く開けば一目に見える裏の二十の田も隠れぬ畑も隠れぬ日ごとに眺むるかの森も空と一つの色になりぬああ死の君はとこれやそもそも迷いなりけり。 災いの神というものもしあらばまさしく我が身誘われしなりこの時の心何を思いけんよしとも知らずあしとも知らずただ懐かしの念に迫られて身は前後無差別に逃れいでしなりすいの家をこれや名残と思わねばなれしのきおば身も帰らず。 心急ぎて庭口を入れしに、嬢様はこの雪降りにいずこへとて、お傘をも持たずにかと驚かせしは、咲く男の平助とてまめやかに愚かなる男なりし。おば様のお迎えにと偽れば、ウィや今宵はお泊まりなるべし、ぜひお迎えにとならばおやじが参らん、まず待ちたまえと止められる憎さ。まことは、 この雪によっこそと褒められたく、ぜひに我が身行きたければ、そちは知らぬ顔していよかしというに、取り締めなく高笑いして、お子たちはさてもらちもなき者、さらば傘を持ちたまえとて、その身の持ちしを我に渡しつ、転ばぬように生きたまえと言いけり、ゆかりあれば武蔵野の原小意識習い、このひと言さえ思い出られるを、 つれなかりしも我がため厳しかりしも我がため末へよかれとて尽くしたまいしを思うももったいなきはおばみのことなりかくまでに死は恋しかりしかど夢さらこの人を妻と呼びてともに他おの地を不満とはかけても思いよらざりしを行く方なしや迷い窓のくれたけ降る雪に心たおれて 我も人も罪はまことの罪になりぬ我が故郷を離れしも我が叔母君を捨てたりしもこの雪の日の夢ぞかし今更に我が妻を恨みんもはかなし都は花の峰麗しきに宮山木の我立ち並ぶ方なく草木の冬と一人知りて袖の涙に昔を問えば 何事も全て謝りなりきふるさとの風のよりを聞けばおば君は我が上を嘆き嘆きてその年の秋悲しき数に入りたまいしとか悔いこそ物の,の終わりなれ今は浮世に何事も絶えぬ連れなき人に三竿を守りて知られぬ節を保たんのみ思えばまことと式部が歌の 振れば嘘の見まさるよう、知らじな雪の今年もまた。我がやれがきをつくろいて、見ようとや誇る。我は昔の恋しきものを。